皆さんこんにちは。最近、良作とは何なのかわからなくなってきたメイドのリコです。成長チートは結構良作だったと思うんですよね。どんなのがいいものなのかわからないですね。多分、ナロー系にはもういい作品はないのかもしれない。難しいですね。なんと言われようと、私がいいと思ったらいいんですよ。今回のは、いいかどうかは微妙ですけれど。では今回ご紹介する作品はこちらです。異世界転生の冒険者です。作者は、ケンイチ様です。短いタイトルですが、何をするのかはっきりとわかるいいタイトルですね。物語としても単純明快な感じで、面白い方だと思いました。ただちょっと気になる部分はあるかなという感じです。これよりネタバレを含みますので、嫌な方はチャンネル登録をしてからブラウザバックしてくださいね。いいですか？始めますよ。それでは、異世界転生の冒険者のあらすじはこちらです。死因はわからないけれど、とにかく死んでしまい、自分の葬式を眺めている主人公、大鳥天馬。自分は神様だ、という女神、女神にスカウトされ、異世界に転生させようとしてきました。半信半疑だが、この世界に何でも魔法をかけてあげる、という約束のもと、異世界に行くことに決定。自分に関する記憶を薄れさせる魔法をかけてもらうことをお願いする天馬。その行動に感銘を受けた様々なちょろい神たちが、次々に天馬にスキルを上げてしまった結果、神をも殺せるレベルの超人が完成してしまいました。そして、森の中で捨てられた赤ちゃんの状態で異世界転生。無事に、強い冒険者夫婦に拾われ育てられた天馬。大老の森、という A ランクの危ない、ダンジョンへ行くと、蛇型の魔物に襲われている手負いのフェンリル夫婦を見つけました。なんとか逃げ切れたが、そこでフェンリル父は生き絶え、フェンリル母も我が子を産み、天馬に託して亡くなってしまいました。フェンリルの子、白馬るを家族の一員として一緒に過ごしていくのでした。その後は平穏に過ごしていたのですが、ある日、暗殺者っぽい人に命を、というよりなろうご定番の異空間収納バッグを狙われてしまいました。戦いに巻き込まれていく天馬の運命はどうなる？という流れでした。ちょろい神様たちばかりで、みんながみんな天馬にスキルや典型を与えまくるのはどうなの？とは思いましたが、ナロー系だからね。ということで無理やり納得させるとして、物語としては、普通のナロー系作品、といった感じでした。不快な部分もないですし、心優しい主人公で印象はとっても良いです。絵自体も私は好きな方です。背景も結構描かれていて、余白があまりないのも良かったです。物語として一つ引っかかった部分は、これですね。A ランクダンジョンと言われる、大老の森について、A ランクというのがどれくらいの脅威度なのか全くわからないんですよ。入り口付近とはいえ、ただの村人が入れる程度のダンジョンなんですよね。ラスダンみたいに、ここら辺の村人が単純に強いだけとかですか？説明よ。そのランク付けの解説を入れましょうよ。誰もがご存知ですよね。A って言ってるんだから強いよ。なんていうのは作者の傲慢なんですよ。A、B、C、D、E というランク付けだったら最下位ランクですし、設定をしっかり練ってないんじゃないって思っちゃいますから。漫画に描くスペースがなかったのかしら？原作にはしっかりと書かれていますか？でしたら申し訳ありません。漫画家が悪いんですね。しかし、ここの文章は原作のままですよね。おそらく。A ランクって相当危険な感じで言っているのに、入り口付近には危険な魔物はいない。それは A ランクなんでしょうか？そして今回、A、B ランクの魔物が現れたからといって驚くことでしょうか？ A ランクだから現れても当然なんじゃないんですか？そういう危険性があるからこそ A ランクって言っているんじゃないんですか？どこを見て A ランクなのかしら？危険度が全く伝わってきませんでした。物語として引っかかったのはここくらいですね。あとは作画について。
絵自体は好きな方です。でも作画は作画で別問題ですからね。なんかおかしい部分が多々あるんですよ。まずヘビ型の魔物について、結構大きいように見える描き方なんですよ。でもヘンリルと比べるとこれくらいです。そしてヘンリルと天魔はこれくらいのサイズ感です。1メートルちょっと、長くても1メートル後半くらいに感じるんですよ。単体だとかなり大きいように見えますが、実際はそこまで大きくないように思えます。しかしこれの解体時の大きさがこれです。大きくない？太さも全然違うように見えます。私の目の錯覚かしら？皆さんはどう思います？私がおかしいんだとすると、距離感を鍛えるトレーニングをしないとですよ。フェンリルについて出したので、そのフェンリルについても少し、魔物だからと言われるとそれまでのことなんですが、フェンリル母から生まれてくる子が1匹、乳首って4対あるんですよ、母親は。ですからもっとたくさん産むはずなんですよ。犬が1回に産む子の数ってだいたい5匹くらいなんですって。大型犬だと7、8匹だとか。そんなに少ないんですか？生まれてくる子って描写がないだけで、実は生まれたけれど亡くなってしまった可能性もあるんですが、しかしこの流れだけ見ると1匹しか身ごもっていなくて1匹産んだと見えます。魔物って生態が違うんでしょうかね。次は襲撃者との戦闘シーンについて。戦闘シーンみたいな激しい動きは苦手なのかな。いろいろと疑問点があるんですよ。まず軽いものとして、順手で引き抜いたナイフをすぐに逆手に持つのなら最初から逆手で抜きますよね。手だれだったらそんな無駄な動きしませんよね。そしてこのコマ、主人公も襲撃者も全く体の形が理解できない。主人公は右手で剣を持っている。右手はここ、剣はここ。どう防いでるの？でも右腕を曲げているようにも見えるんですよ。だとするとこれは左手の形には見えづらいですが、右腕を曲げていても防ぎ方はおかしいんですけれどね。襲撃者の腕もなんか違和感あるんですよ。そんなに腕が見えないものでしょうか？今回もできる限り同じ体勢で 3D 表現してみました。右腕を曲げて防いでいるとこんな風になります。無理ありすぎじゃない？次はバッグから刃物を取り出して投げるシーン。投げるんであれば腕は前に出ると思うんですよ。なんで後ろに腕を引いているのでしょうか？腕を前に持ってきて引くように投げたのであればわかりますが、そうする必要があったの？戦闘描写はよくわからないコマだらけでした。背景も結構描かれていてとても良いのですが、残念な感じです。物語としては面白い方なので、気になる方はぜひ読んでみてください。今回のレビューはいかがだったでしょうか？このような感じで私が思ったことをありのままにレビューしていきます。このような私にレビューしてほしい作品がありましたら、概要欄にあるリクエストページよりリクエストをお願いします。気に入っていただけたらコメント、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。また次回、レビューしたい作品がありましたら、お会いいたしましょう。